ミクたちのおかげで一応大体のお話はできたけど、ちょっと詰め込みすぎちゃったかな。まあ要素がいっぱいあるからしょうがないんだけど。おはよう、草薙さん。おはよう、白石さん。何見てるの？って、もしかして映画の脚本？もうできたの？一応って言ってもまだざっくりしてて、ちゃんとした脚本にはなってないんだけど。いやいや、それでも全然早いって。ねえ、読んでみてもいい？あ、うん、後でみんなに見てもらう予定だし、いいよ。やったー、それじゃあ最初から。何やってんだお前ら。あ、アキト、映画の脚本ざっくりできたんだって、一緒に見ない？ああ、芸術祭のやつか。別に俺は後でいいが。いいじゃんいいじゃん、せっかく草薙さんが書いてくれてるんだから一緒に見ようよ。ほらここ座って座って。しょうがねえな。今から遠く先の未来のこと、人類は幾度もの災害によって滅亡の危機に瀕していた。大地は痩せ衰え、作物は育たず、人々は食糧難にあえぎ、苦しみの中にあった。いきなりハードな設定だな。そんな中、一部の権力者たちは暗黒料理人会に所属する料理人たちを使い、食料を独占し、贅沢の限りを尽くしていた。その状況を見て、一人の男が立ち上がる。彼は人呼んで、さすらいの料理人。貧しい人々のため、料理を作り続けることを誓った戦士である。暗黒料理人対さすらいの料理人。空腹に苦しむ人々を助けるための戦いが今始まる。おお、なんつうかすげえ内容だな。うん、みんなの要望をできるだけ取り入れようって思ったらこうなったっていうか。言われてみりゃ見覚えのある要素も入ってんな。あの散らかってたアイディアをこんなにまとめちゃうなんてすごいね、草薙さん。ちゃんとまとまってたかな。友達の力も借りたんだけど、ちょっと不安で。大丈夫だよ、私楽しそうでいいなって思ったし。困ってる人のために一生懸命戦ってご飯を届けるってすごくかっこいいじゃん。ありがとう、そう言ってもらえてよかった。草薙さんのおかげで脚本の方は順調に進みそうだね。あと考えなくちゃいけないのってなんだろう。私もどうしようかなって思ってたんだけど、まずは班を決めるのがいいかなって思ってるよ。班？うん、役者、衣装、撮影、小道具、編集。映画って必要なものが多いみたいだから。でもどうやって組み分けしようかな。詳しい人がいてくれたらいいんだけど。ならそういうやつに聞けばいいんじゃねえか。え？そうだね、例えば衣装だったら立花さんが詳しいと思うよ。橘さんって確かアクセサリーとかいっぱいつけてて結構派手な人だよね。見た目からして住む世界が違う感じがするし、ちょっと話しかけづらいんだけど。あ、あそこにいるじゃん。ねえねえ、橘さん。あ、ちょっとそんな急に。
まだ心の準備が。近くで見ると、メイクとかも派手だ。いや、やっぱり、ちょっと話しにくいな。実は、映画作るのに衣装とかに詳しい人探してて、立花さんが詳しいって聞いたんだけど。そうなの？スケッチブック？これって全部洋服のデザイン？すごい、何十枚も。素材とか形、コンセプトまで細かく書き込まれてる。すげえな。デザインも自分で考えたのか？授業中に書いててよく先生に怒られてるもんね。ありがとう。そっか、立花さんも真剣に自分の夢を叶えようって頑張ってるんだね。こんな感じでクラスのみんなに得意なこととか聞いていけばいいんじゃないかな。確かにそうだね。よし、それじゃあ。聞いて。お前、いきなり。こういうのはまとめて聞くのが手っ取り早いって。今度の芸術祭のことでみんなに相談したいことがあるんだけど、ちょっと話聞いてもらえる？あ、映画の準備を進めるのに、撮影のこととか編集のこととか、私もわからないことがたくさんあって、詳しい人がいたら教えてほしいって思ってるんだ。ありがとう。うん、そうだね。頑張ろう。